鉄鎮工房へ、ようこそおいでくださいました。今回お届けする動画は、前回動画で、ちらっと登場した、ご覧の、自作 UV ライトをご紹介しますが、せっかくなので、外部電源でも点灯できるように改造し、合わせて、市販の UV LED ライトとの、効果比較をしてみたので、最後までご覧いただけると嬉しいです。まず、UV、紫外線、について、簡単な基礎知識から。太陽からは、様々な波長の光が放出され、この地球に降り注いでいます。人間が十分に認識できる光の波長は、380ナノメートルから、770ナノメートルくらいで、この範囲を、可視光線と言います。この範囲を超えると、徐々に光を認識できなくなります。可視光線より、波長が長い光は、赤外線、と呼ばれており、逆に、波長が短い光は、紫外線、と呼ばれています。この紫外線より、さらに短い波長は、X 線、ガンマ線、と呼ばれています。紫外線は、波長によって、さらに3種類の領域に分かれています。波長が短い X 線やガンマ線、単波長紫外線などは、人体に大変有害ですが、これらはオゾン層で跳ね返され、我々を守ってくれています。随分前に、フロンガスがオゾン層破壊の原因になることが騒がれ、エアコン冷媒などが、一気に代替フロンに変わったのは、このためだったんですね。それでは、この、自作 UV ライト、分解して中の構造をお見せします。電源は、LR44 のボタン電池を、3個直列にし、4.5V で作動させています。これが本体基板。タクトスイッチを押し込む、シリコーンゴム。筒の中に、まだ何か入っています。透明のプラスチックフィルム、電池と、ケーシングの短絡防止ですね。ということは、本体ケースの内側は、電気が通るメッキ処理がしてあるということ、念のため導通確認します。導通、ありますね。これは、アルミ製かな？それにしては軽い。先っちょの導通もあるみたいなので、金属メッキですね。これが基板。白い樹脂の中に、プッシュオンプッシュオフ回路などが組み込まれています。先っちょの LED ランプが今回の主役。この UV ランプは数年前にこちらのサイトで購入、1個30円でした。許容電流はマックス 30mA、波長は360から370ナノメートルです。1パック5個入り。この UV ランプ、簡単に取り替えられるように2.54mm ピッチコネクターをかませてみます。合わせて、電池がなくなった時、USB から電源を供給できるように改造してみます。コネクターの足を、基板の形に合わせ込み。こんな感じ。次、外部電源の、コネクター位置を決めます。スペースがあまりないけど、この辺かな？ピンの太さは、0.5mm。それに合わせて、基板に穴を開けます。見えづらいけど、2箇所穴が開きました。ぴったり。このままだと、筒の中に収まらないので、内側の R に合わせてヤスリで削ります。こんなもんかな？むちゃくちゃ適当です。さあ、改造パーツが揃ったので、LED を、一旦外してハンダ付けしていきます。まず、LED ソケットの接続。電子部品の、ジョンギッター紙を、導線代わりにしてハンダ付け。漆黒張りの出来栄え、恥ずかしい。スペースが苦しいですが、USB 電源による回路保護のため、51オームの抵抗を仕込んでおきます。回路の完成。さあ、外部電源を取り込めるように、本体ケースに穴を開けます。これは、アルミではなく、プラスチックみたいですね。道理で軽いと思った。プラスチックに、どうやって金属メッキをしているのでしょうね。知っている人いたら、教えてほしいな。さあ、組み立てます。パーツが少ないので、簡単。
とりあえず、電池を入れて、点灯確認。よかった、正常に点灯します。それでは、ボタン電池と、USB 電源で、どれだけの電流が流れているのか、テスターで測定してみます。まずは、ボタン電池。テスターレンジは、30mA。約、12mA です。次、USB 電源、テスターレンジは、同じく 30mA。いくよ。一緒だ、約、12mA です。電圧が変わっても、同じ電流ということは、一定電流で出力される回路のようですね。賢い。はい、USB 電源でしっかり点灯します。とりあえず、改造は終了です。表示が薄くなっちゃいました。マジック電話書きします。なんと原始的。では、効果テストをしてみます。これ、プラスチックの L 字アングル。これを使って、テスト道具を作ります。半分に切って、瞬間接着剤で貼り合わせ。この板に、数箇所、同じ大きさの穴を開けて、レジンを流し込めるようにします。こんな感じ。厚さは、約 2.5mm。穴のない径は、4.5mm なので、容積は、0.038mL。だいたい、水、1滴分ですね。レジンは透明なので、クロノが用紙を台紙にして、見やすくします。レジンが染み込まないように、透明 PP テープでが用紙を保護しておきます。時間書き込み用の、メンディングテープ。さて、時間水準をどうするか？とりあえず30秒から始めて、1分刻みでやってみよっかな。準備、OK。テストレジンは、これを使います。ダイソーさんの、速乾 UV レジン液。硬化時間は？UV LED ライト、6から9ワットで、60秒から90秒。UV ライト、36ワットで、2から4分。太陽光で、3から10分が目安。波長については、UV LED ライト、365ナノメートルと、405ナノメートルの、両方が使えるようです。では、30秒から、順番にテスト。用意、スタート。ちょい早送り。こんな感じで、7つの水準をやっていきます。やっと終わったー。さて、どんな感じかな？3分以上は、表面べとつきはなさそうですが、それ以下は、ちょいぬるっとします。裏側を確認してみます。なんか、嫌な感触。ダメだこりゃー。どの水準も、裏側は硬化していません。無茶ショックです。とりあえず、全部取り出してお掃除、硬化状態を確認してみます。30秒、1分、徐々に分厚くなっている気がしますが、明らかな違いはないです。そこの方まで、波が届かないんだろうか？比較するために、ダイソーさんの UV LED ライトを購入しました。波長は、405ナノメートル専用、と表記されています。レジン液は、365、405、どちらの波長も対応しているので、これを使って同じテストをします。電源は、自由に持ち運べるモバイルバッテリー。電圧は、USB なので、5V です。なんだこの明るさは。波長、40ナノメートルの違いで、ここまで明るく感じるのか？
っていうか、ワット数がだいぶ違うからなのかも。それでは、先ほどと同じように、30秒から始めますが、1分、3分、5分は、無駄な気がするのですっ飛ばします。さあどうかな？おお、ペリペリって言いました。30秒以外は、ほとんどベトつきがありません。中身を取り出してみます。30秒は、8割型硬貨。2分は、ほぼ全部硬貨。そこがわずかにベタつきます。4分は、完全硬貨。6分も、完全硬貨しています。参ったな、自作 UV ライトは、今まで不具合なく使っていたのですが、こうして比べてみると、完敗です。完全に、負けました。ああもう、悔しい。最後までご視聴ありがとうございました。鉄筋工房へ、また来てね。ああ悔しい。